どうもクズです。ええ、あ、まあまあ、うん、そうですね、うん、どうもクズです、まあ、本日も最後まで楽しんでてください。コウタロウ、シェイサックです。ノーガロです。本日はエイペックスのお知らせでございます。私最近エイペックスにハマっております。まあ、なんでかっていうと、うん、まあ 144Hz 出るモニター、レーザーのでっかい、うん、あのなんつうの、マウスパッドというか、ま、マットというか、そしてレーザーのキーボード、はい、そしてレーザーのマウス持ちながら FPS を全くやらないという、宝の持ち腐れ。そうなんですよね。ポケーナばっかやってるわけよ。何をしてるんだと。そろそろ V にもなるわけなのに、一体全体何をやってるんだ俺はと。そして今 Apex にやる気があります。なぜか、やる気があります。やる気があります。満々でございます。なのでちょっとここいらで、で今、僕あの火曜日の動画の編集を担当してるんですね、はい、で前長田企画ってのがあったじゃないですか。で長田くんクビになり、まあ新企画ではないですけど、Apex100 時間やったらどれぐらい上手くなるのでしょう。パチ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 というわけでございます。なんで私初心者じゃないですか、 Apex、うん、まあパッドで少しやってましたけど、まあ、言うてね、うん、そんななんかまだお花畑勢ですから、出たね、なるほどね。そうそう、あの見分かんないと思うけど、ガチ勢、エンジョイ勢、その人がお花畑勢っていう最下層にいるわけでございます。でまあ見て分かってもらえる通り、もうこのブロンズ5、もうそれはお散歩エーペックスですね。いやもう本当に生きてるだけで上がれるのに生きてすらいない。なんでちょっと100時間やったら、で PC 版もやったことないんであんまりね、どこまで上手くなるのかっていうのをちょっと検証してみたいと思います、うん、なるほど。ね、毎週火曜日ですね、 Apex の生配信オンリーのやつを切り抜いてちょっと上げようかなと思ってまして、うん、生放送のやつを切り抜いて、だから生放送以外やった Apex カウントしません。なるほど。だから100時間 Apex をやらなきゃいけない、生配信で、はい、あ、まあ、100時間分、そう、100時間分、ね、なんで、まあ、一応、まあ、お花畑勢がどこまでいけるのっつう話なんですよ。なるほどね、うん、なるほど。で一応ランクやろうと思ってますね、参加型でできるだけランクでやるけど、まあ、もしその例えば来てくれた人が強すぎて全然できないっていうなら全然カジュアルでも大丈夫です。でもそれも全部含めます。で最終的に、まあ、腕前はどこら辺までいくんですかっていう話です。そういう企画の内容になっております。なんで100時間ピッタっていうと、あのロード画面とかいろいろあるんで、はいはいはい、実際は多分130時間やる。多分。なるほど。そう、そのプレイ時間オンリーで計算します。なんで手作業でちょっと時間計算して、うん、最後に今日は何時間でしたっていう発言をして、それを一個ずつプラスしていくと。なんでそんな感じでちょっと100時間企画、ハオとしては初ですが、ちょっとやってみたいなと思いまして、一緒にやる？気が向いたら行くわ。どんな感じっつって、そうっすね、同じぐらいのレベルでやれるようになったらやりましょう。まあそこそこカチンとくる言い方するよね。今に見てろ。でもあのなんていうんですか、あの指標というか、まあやってたぜからすれば、あ、区切りで見たいっすよね。まあ、20時間ぐらいずつで見て、うん、あ、これはこうした方がいいですよとか、こうした方がいいんじゃないですかとか。あ、そう、上から目線で来るわけね。もう絶対参加しません。まあまあ、でも俺がやってる時にその周作だったり岡野だったりがポンとこう参加することもありますし、時間帯は問わないからね。だからいきなり夜中の4時とかやり始めるかもしんないからね。それも俺時間に入れるからね、俺はやってるからって。全部俺のタイミングでやるけど、そりゃ申し訳ないけど、で全部 Twitch の方でやります。 Twitch の方でやるんで、皆さんね、概要欄に Twitch のやつ載せときますんで、フォローだけしてお待ちくださいという感じでございます。プレワン、シーズンのプレワンっていう区切りがいいんじゃないですか。ちょうど58日ぐらいですから。ああ、どこで見れるそれ。あの左上です、残り58日になってますね。ああ、本当だ。そういうレベルでございます皆さん。見てください、この輝く28レベルというこの文字。一応これ見ときますね、シーズン12総合ダメージ、17,033、691、平均191、キル数、31、デス数95、やべえな、これ KD の KD、KD ですね、キルデスです、KD、0.32、まあ、1は持ってきたいですね、まあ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 、1までいったらやっと1人前ですね、まあ、しっかりゴミじゃん。現状ね。そう、現状、あいつ現状、そうそう、あの、ね、なんつうの、ここまで綺麗なゴミがいるかぐらいのゴミじゃん。逆にゴミすぎて綺麗だよ俺は。なんでこの成績が最終的にどうなるんだい、おいどすこいってことだよ。ああ、
確かになんでね、まだゆっくりゆっくりこうやってきますんで、皆さんよかったら参加の方をぜひぜひしていただければと思います。楽しく100時間やりたいなと思ってますんでね。最後なんですけど、岡野くんと周作くんと私3人で、はい、最終的にどこまでいけるのかみたいな、ちょっと 1,2,3 回参戦やってみて、その後対マンいきます。なるほど。絶対に負けません。3本勝負でやります。もし俺が勝ったら2人とも罰ゲームです。全然いいですよ。余裕やん。その代わり逆もありですよね。もし俺が負けたら、うん、ツイッターの名前変えるわ。そう、エペックス激弱ゴミクソ野郎にするわ。コウタロウすら言えない。もういらない、名前なんていらないもん。だってゴミクソ野郎なんだから。やるだけ入ってんだけどまだマシだよね。でも逆に負けたらオタクラエイペックス KTR 以下のゴミにしてもらうからね。っていうので、期限は1週間です。1週間その名前で過ごしてください。そして毎日何かをつぶやいてください、エイペックスのことを。っていうちょっと罰ゲームをつけてね、ちょっとやってみようかなと思いますんで。うーわ、ノリでいったなー今の罰ゲーム。その1対1のやり方はもう古来より伝わってる方法がありますんで、それでやりましょう。いいですね。いやでもさ、ちょっと、はい、ちょっと質問す、例えば周作、はいはい、には勝って岡野には負けましたって場合どうなの。そしたら負けた人、そしたら俺だけが罰ゲームでいいよ。そうだね、そうだよね。で逆もそうだよね、うん、俺が岡野に勝って周作に負けたら岡野だけ罰ゲームだよね。俺だけ罰ゲームです。俺2人に負けたら罰ゲームだよね、うん、まあそうだね。でそのうちやっぱこうたらその100時間メキメキ強くなってもろて、で我々がこうなまってる時にこう確かめちゃーっつって引退させてやるよ、エイペックスを。おお、ほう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 。はい、というわけでこんな感じになりました。58日で100時間、100時間超えたら決戦って感じじゃないですか。そうだね、まあ、それも生放送でやりますんで、うん、あの援護するとしたら、あの俺は低感度なので、もし本当に PC の動きですごいキャラコンができたら全然勝てますからね。確かに、あの本当にストレイフとかでグッとか曲がられちゃったら結構マジで分からない。いやそんなん、そっちの保険やただの。いや違うよ、お前に対して希望を与えてんだよ。そうそ そう、希望を与えてるんですよ。うるせえよ、いらねえそんなもん。希望は自分で掴むもんだろお前。俺がもぎ取るよそんなもん。ざんねん、お前100時間でキャラコンなんか覚えるわけねえだろバカ。来週からお楽しみによろしくお願いします。それではやっちまった。弱気だな、おい。やっちまった。おい、どうしたいやー、やべえ。おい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 、もう掴んだけ。最悪、親指折りに行くわお前らの。はい、それではまた来週お会いしましょう。バイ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 。爪剥がしに行くわ、親指と人差し指。現実ではプレデターなんだよな。